こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法及び中央チベット政権はフランシスコ教皇の逝去を受けて哀悼の意を表明しました。弁髪人主席大臣がダライラマ法の新刊の著書に関する討論会に出席しました。弁髪人主席大臣はシムラ・カムラをサトン各地への公式訪問を終了しました。チベット亡命議会は不審死を遂げたトゥク・フンカルト・ジェリンポチに関する徹底調査を要求しました。エストニア共和国国会議員団はチベット事務所ロンドンを訪問しました。ガマシンゲ代表はニューサウスウェルズ州ノーランにて開催のチベット団結カップ及び文化交流会に出席しました。中央チベット政権内務省事務局はシムランにて開催された土地賃貸に関する交換協議に出席しました。ブリュッセル所在のジャミア・ノペル日曜学校は第10回年次文化行事を開催しました。2026年度チベット奨学金プログラムは予備選考を完了しました。バラットチベット産グジャラット支部はグジャラットにてチベット医学無料診療キャンプを実施しました。ダライラマ法王は今週初めに請求されたローマ教皇フランシスコに深い哀悼の意を表明されました。法王はインド駐在ローマ教皇大使レオポルド・ジレリー氏宛てに送った書簡の中で、全世界のカトリック信者に対し哀悼の意を表明され、フランシスコ教皇を思いやりと謙虚さに満ち、他者への奉仕に生涯を捧げた指導者と称賛されました。さらに教皇の意志を最も意味深く称える方法は、私たち一人一人が温かい心を持ち、できる限り他者を助けることだと述べられました。中央チベット政権も教皇の死去に際し哀悼の意を表明しています。チベット亡命議会のケンポスナムテンベル議長と中央チベット政権のペンバツィン主席大臣はそれぞれの公式書簡でフランシスコ教皇の道徳的なリーダーシップ、平和と社会正義、宗教間の対話への尽力を高く評価し、特に貧困層への関心と慈悲と連帯を呼びかける姿勢に敬意を表しました。追悼の意を込めた祈祷会はダラムサラのシキョンホールで行われ、中央チベット政権幹部らが参列しました。また火曜日にはダラムサラのツーラカン州人でも現地チベット人コミュニティによる追悼の祈祷会が行われました。今週水曜日、ペムスン主席大臣はダライラマ法の新刊の著書 Wise for the Wiseless をテーマとしたオンライン討論会に出席しました。このイベントは非暴力の選択肢のための財団によって主催され、法の長年の翻訳者であり、本書の編集者でもあるトゥプテンジンパ博士、元国連インド代表のディリプ・シンハ氏も登壇しました。基調講演の中で主席大臣はダライラマ法が提唱する中道アプローチは、これをチベット問題に対する穏健かつ平和的な解決策であると強調し、中道アプローチの核心には、チベットがかつて独立国家であったという歴史的事実があると述べました。また主席大臣は中国との複雑な歴史的な関係にも触れ、歴史資料と現代の国際法の視点からも、チベットは中国の一部であったことはないと指摘しました。さらに法が精神的価値と現実的リーダーシップを見事に融合させていることを評賛し、チベット人は1960年代以来、将来に備えた導きを受けてきたと述べました。続いてジンパ博士は長年にわたるダライラマ法との緊密な協力から得た本書とダライラマ法のビジョンに関する深い洞察を述べました。同日、厚生省も兼任するペンバシン主席大臣は、インドアユー省のプラタプラウ・ガンパトラウ・ジャダブ大臣を表敬訪問しました。会談の中で主席大臣はチベットの伝統医学ソアリパの強化に向けた現在の取り組みを紹介し、2014年チベット人リハビリテーション政策の枠組みの下で、伝統医学の実践者への支援を要請しました。ペンバチン主席大臣はこの度北インドにあるチベット人居住区のシムラ・カムラオ・サトンへの公式訪問を終えました。シムラ訪問後主席大臣はカムラオのチベット人居住区を訪れ、現地の書記官を訪問するとともに土地賃貸問題や住民数の減少といった地域住民の問題に耳を傾けました。
また新たに到着したチベット難民1800人に対し住宅提供を行う計画を発表しました。出席大臣は改めて中道アプローチの重要性を強調し、チベット民族の団結の必要性を訴えました。またアメリカ政府によるチベット支援がチベット問題解決促進法を通じて継続していることにも言及しました。チベット亡命議会はベトナムで突然かつ不審な死を遂げたトゥク・フンガルド・ジェリンポチェの件について国際的な調査を求める強い声明を発表しました。チベット亡命議会はベトナム政府、国際人権団体、そして世界中のチベット人コミュニティに対し徹底的かつ透明性のある調査を求めるよう呼びかけています。リンポチェはベトナムのルノンソイの住職を務め、広く尊敬されている精神的指導者でした。先月末、ベトナムで中国当局の拘束下にあった際に死亡したと報じられていますが、詳しい状況は明らかにされておらず、その死をめぐっては深刻な懸念が広がっています。ロンドンのチベット事務所はイースター週末を前に行われた2日間の訪問の中で、エストニア議会チベット支援議員連盟のメンバーであるアンティ・ポラメツ議員とエブリン・ポラメツ議員を歓迎しました。ツリアンキ代表は議員らに対し代表部が進める活動について説明し、エストニア国内でチベット問題に焦点を当てた会議の開催やチベット関連法案への支持を検討するよう議員らに呼びかけました。両議員はチベット問題への関与をさらに深めたいとの意向を示し、将来的にダラムサラを訪問してチベット支援を一層強化したいと述べました。オーストラリア各地から約100人の若いチベット人がイースターの週末にニューサウスウェルズ州ナウラに集まり、第13回チベットユニティカップと第2回チベット人週末学校間文化交流が開催されました。チベット事務所キャンベルのガマ審議代表が来賓として出席し、このイベントがチベット文化の推進に貢献していることを評賛し、保護者や教師たちの支援に感謝の意を表しました。13回目を迎えたチベットユニティカップはオーストラリアにおける若いチベット人にとって最大のスポーツイベントであり、友情を育み、アイデンティティを称え、スポーツと文化を通じて地域の絆を深める場となっています。今年の大会には19チームが参加し、ニューキャッスルがユニティカップを優勝し、シドニー・チョースムとニューキャッスル女子チームがバスケットボールのタイトルを獲得しました。今週水曜日、中央チベット政権内務省のパンデントゥル事務局長がヒマチャルプラディ州のシムラで開催された重要な会議に出席しました。この会議は同州のプラボット作戦な首席秘書官の主導で開催され、土地リス契約の更新に関してチベット人が直面している問題に焦点が当てられました。この会議は最近行われたペンバセン首席大臣のシムラ訪問を受けた追加として実施されたものです。協議の結果、作戦な首席秘書官は提出された提案を州内閣に送付し、最終承認を求める方針を証明しました。また、関係部署に対し必要な書類及び提案をできる限り早急に提出するよう指示しました。会議にはヒマチャルプラデー州政府からの心理担当追加首席秘書官のカムレシュ・クマルパント氏、都市開発担当首席秘書官のデビッシュ・クマル氏、歳入担当追加秘書官のバルワンチャンド氏らも出席しました。先週土曜日、ベルギーのチベット人コミュニティがブリュッセルに集まり、チューリック実況管轄下のジャミアン・ローペン日曜学校による第10回児童文化交流イベントが開催され、チベット事務所ブリュッセルのティネ・ワンドゥ事務局長が来賓として出席しました。イベントではベルギー各地にある6つのチベット学校の生徒たちが多彩な舞台を披露し、亡命先でのチベット語と文化の継承への強い意志を示しました。中央チベット政権文部省は2026年チベット奨学金プログラムの予備選考を完了しました。今週デリーとバンガロールでチベット語一般試験及びトーフルの期間別テストを含む筆記試験が実施されました。79人の出願資格者のうち65人が試験に参加し、そのうち成績上位30名が5月20日と21日にダラムサラで実施される最終面接に進みます。面接を経てインド及びネパールから6名が最終合格者として選ばれ、2026年にアメリカで高等教育を受ける機会を得ることになります。本奨学金制度は米国務省の支援を受け、中央チベット政権文部省とデリーのアメリカ大使館、そしてチベット基金の連携により運営されており、30年以上にわたり多くのチベット人学生の可能性を切り開いてきました。
BTS として知られるバラット・チベットさんグジャラット支部は2024年7月から2025年4月にかけて、グジャラット州 BTS 及びインドチベット調整事務所の協力のもと、チベット伝統医学の無料診療キャンプを開催しました。医療サービスが届きにくい地域の人々を中心に、これまで1020人以上が無料相談と医療を受けました。診療にはチベット人のタリ医師とテンジンナムドリ医師が参加し、その専門的な知見を活かして多くの患者の診察に当たりました。また、円滑な運営を図るため、主催者側は前日登録制や専用のヘルプライン、迅速な診療制度を導入され、待ち時間の短縮にもつながりました。キャンプはグジャラットのシュリ・ラジェシュ・バテリア氏の調整のもと、BTS グジャラットの指導者や地域住民の協力を得て実施され、すべての診療はグジャラット中心部の会場で行われ、多くの市民が参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。